中山鍼灸治療院整体院代々の中山です。本日も動画をご覧いただきありがとうございます。今日も皆さんに少しでも元気になっていただけるようなお話をお届けできればと思っています。はい、今日はですね、脊柱管狭窄症の原因の一つである大腰筋の固まってしまった状態を解放させるためにストレッチをしていこうというお話をさせていただきます。はい、大腰筋という筋肉なんですけども、腰の骨の前の方から太ももの骨の方についています。作用としては足を持ち上げたり、前かがみ、お辞儀をするようなことをするために使う筋肉です。はい、こちらの筋肉が短く固まってしまって、反り腰になってしまうことによって脊柱管狭窄症の症状が増悪して強くなってきてしまっています。強くなっている可能性がありますよというお話を昨日させていただきました。そしてこちらの、大腰筋のストレッチをすることは脊柱管狭窄症だけではなくて他の腰痛の方でもですね、有効なことがありますのでご参考にしていただければと思います。ですね、例えばですね、今僕が無理なく腰が反れるのはこれぐらいまでですねなんですけれども、じゃあこれを踏まえまして実際にストレッチどの辺をやっていくかをちょっとお話ししていきます。まず足の幅なんですけども、閉じきっているよりは腰幅ぐらいに開いていただいた方がいいと思います。でこの状態で伸ばしたい方の大腰筋側の足を後ろに引いていきます。そして前の足ですね、前の足のお膝の下に足首が来るぐらいまで開いていただくと、ちょうど後ろの足のお膝が地面につくぐらいまで足を開くと思います。でつま先は立てているよりも寝せた方が有効だと思います。そしてもう一つなんですけれども、よいしょ、骨盤の向きですね。骨盤の向きは正面を向いていた方がいいと思います。あまりこう横に向いて骨盤が流れているような状態よりは真正面を向いた方がよく大腰筋が伸びると思います。で実際にちょっとやってみますね。でこの状態で少し腰を体重下にぐっと落とすような感じです。この際気をつけていただきたいのが、体幹ですね。体幹は前かがみになりすぎたりとか腰を反ったりとかないようにまっすぐの状態で下ろしていきます。この状態で2、30秒ですね、息を吸って吐いてを繰り返してみます。で深呼吸した方がより伸びる感じを感じられると思います。反対もやってみますね。はい、だいぶ伸びたと思います。はい、どれぐらい変化が出たでしょうね。僕今度また無理がないぐらい、腰を反っていきます。無理なくこれぐらいいけるようになりました。いかがですか？ただですね、こちらのストレッチ、足をだいぶ広く広げますので、バランスとかですね、よく気をつけていただいて行っていただきたいことと、足を開くのがあんまり開くのが難しいという方は狭めでも結構です。この程度でも構いませんので、骨盤を前にじっとしっかり向けて少し腰を落としていただくだけでこちら伸びますので、少しずつお試しいただければと思います。はい、では今回はこの辺で失礼いたします。本日も動画をご覧いただきましてありがとうございました。